はい。いいよ。うまい、うまい、うまい。チキンの風味がよーく効いている。これは美味しい。腹を満たさなければ戦はできぬ。ようやくご飯ですか。これを待っていたんですよね。もぐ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 。これがなければ夜もぐっすり眠れません。いただきます。もぐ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 。味わって食べるタイプのハチくん。美味しいですか？まあまあ、ってところかな。グラちゃんも、ゆっくり食べてくださいね。最近よく食べるっておかみさんが言っていました。食いだめができたらいいのに、どうして食いだめってできないのかしら。美味しいわー。最近この3人よく食べるのよ。ちょっぴり小食のグリちゃん。ゆっくりゆっくり味わって食べます。美味しいですね。うまい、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 うまい。さてと、ごちそうさましようかな。もうちょっと食べようかな。どっかにご飯残って、あったあった。楓くん、あんよが伸びてますよ。わかってるよ。あ、食いしん坊そらくん、タッチして食べてますね。見てやってください、この可愛らしいあんよ。短い尻尾。さあ、そろそろ皆さんごちそうさまの時間ですかね。まだ僕食べてるんですけど。ゆっくり食べてください。大丈夫です。次の餌を探さなければもうないわ。はい。いっぱい食べましたね。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。さあ、始まりました。縁側 DIY のお時間です。くつろぎ古民家まめ猫。この度3連休をいただき、縁側を DIY いたしました。ひゃー、90年の歴史を感じますね。縁側はお日様がしっかり当たるため、猫スタッフさんの大人気スポット。その幅を倍の長さに増築しようという DIY なのです。おかみをはじめ頼りになる竹のおじさんと鉄のおじさんにもお手伝いしていただきました。さあ、おかみさんも張り切って作業をしていきます。さすがにふざけたりはしないはず。大事な天井となる板ですからね。ここでふざけるわけにはいきません。真面目にどんどん作業をしていきます。なんだか雲行きが怪しくなってきました。これは雪がちらついているのでしょうか。本格的に降り始める前にできるだけ作業を進めていきたいところではあるんですけれども、おっと、おかみさん楽しそうですね。楽しいことはいいことです。後ろで作業をしている2人も真剣に取り組んでくれています。お、シュイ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 と、ここで大雪がやってきてしまいました。たった30分でこれだけ積もってしまいました。さすがに作業を進めることはできないので、一旦中断です。翌朝、おかみを待ち構えていたのは、大量の雪と雪かき。駐車場に積もったたくさんの雪を見ながら、おかみはこう言います。もう、雪、見飽きた。これが数日続いてしまえば、さすがにそうなってしまいますね。ということで、想定外の大雪もありましたが、無事に縁側 DIY が完了いたしました。いかがですか？広くなった縁側で猫スタッフさんものんびり過ごしてくれることでしょう。一番乗りはもちろんボスのライくんです。俺が確認してやるぜと言わんばかり。ライくん、気に入ってくれましたか？快適快適。